ちは、フリディアです。クリスマスの時期になると私が一番好きなのがラッピングです。今日はお家で簡単に作れるかわいいラッピングペーパーの作り方を紹介します。必要なものはラッピングに使いたいペーパーと鉛筆、カッターとインクパッドです。まずペーパーを好きな大きさに切ります。この後からはとっても簡単です。鉛筆の消しゴムを使ってドット柄に。これも自分流に工夫してね。多くドットをつけてもいいし、少なめでも可愛いと思うよ。ここでちょっと工夫します。カッターなどで三角に切ってトライアングルのハンコに。このスタンプはラッピングペーパーの他にタッグやカードにも使えるよ。素敵なアイディアが浮かぶ。あとはラッピングします。ラッピングにもいろいろと工夫するのが大好きです。ホリデー用のデコテープやかわいい紐を使ってかわいく仕上げるのが好きです。自分流の柄、結構いろいろ工夫できるので、皆さんぜひやってみてください。そして登録とコメント待ってます。それでは次の動画まで。バイ。